どうもということでやってきましたズンズンチャンネルです。はい、今日はですね、久々にいきなり電話したいんですけども、リズムかけるやつあるやん、いきなりリズムかけるやつ、あれ最近してないし、ちょっとみんなもう油断してるはずやから、ちょっとやっぱね、 DJ たるものいつリズム流れてきても歌えるのがやっぱりラガじゃないんですか。みんなラガやラガや言うてますけども、ほんまに誰がラガやねんっていうのをねやっていきたいと思います。とりあえずこれ前回にもやってますから、前回のも見てもらって、でまあ今回です、多分3回目か4回目結構前やね、もうほんまに半年1年近くぐらい前なんで、もう結構みんな油断してますから、今日はちょっとね油断した頃に、電話が鳴るとラガテスト、いきなり歌えるか、いきなりリズムを流して、ラガな DJ たちは歌えるのか、検証していきたいと思います。ということで、まあ一人目はもうもちろんラガ男児、やっぱラガの代表ですから、ケンティグロスさんにもうあんだけラガラガラ言うてるだけですから、言うてますからね、これで歌われへんかったらケンティやっぱりねラガじゃないと思いますんで、ちょっといきなりいきます。全然出へん、ちょラガやから電話出へんのじゃん。ラガすぎて、ラガすぎて、いやラガすぎる、ラガすぎるって。さっきまでちょっと別の撮影しててんけど、ケンティなんか飯食いに行くみたいな出たと思うんだ。じゃあちょっとケンティ置いとく、うん、じゃあ次は、この人ちょっとね出るかな。あ、もしもし。長いやな、やっぱりアポロは。マジっすか。これもう忘れた頃にちょっとやってみよう思って久々に。今もうあれっすよ、俺スーパー練り歩きながら。長いや。めっちゃはずい。スーパーで歌えるとかほんまにラガやで。そうっすね、4人には見られましたね。ほんま、ちょ、もう一回歌って。さすが、さすがです。やっぱりアポロは長でした。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、お疲れ様です。ズンズンチャンネル最高。ラガやね、やっぱりアポロはラガでした。じゃあ続いて、2人目ね。あ、ケンティ来た。行くで、ラガ男児。はい、もしもし。ケンティジーコン。さすが、さすがラガ、さすがラガ。いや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 、もうちょっと忘れた頃にちょっとかけてみよう思ってリズム。はいはいはい。あ、やっぱりケンティは相変わらずラガやったんですね。もうラガ合格です。ありがとうございます。じゃあまた電話します。はい、ありがとうございます。もうケンティの場合はかけてきてかかっても歌うからね、どの状態でもケンティはラガやっていうことだよね。じゃあね、ちょっと こいついけるかな。俺多分な歌わんと思うけど、ナナコかけたことないもん、初登場。かけたことないから行ってみる。ナナコ行ってみる。ラガナデシコみたいな言うんじゃない、そういう感じやんな。出るかな。
です。お疲れ様です。ボンボクさすがやね、ナナコ。やっぱナナコやっぱりラガマフィンですね。出たこの企画。何がちょっとナナコ歌わんのちゃうかっていう予想しててんけど。はいはい、まあ、なんかちょっとあれ、これは間違い電話ではないなと思って。さすがやっぱり。ちょっと聞こえにくかったけど、なんかこういう感じねと思って。さすがラガマフィンです。ありがとうございます。ありがとうございます。バッガール。ラガ。ラガ。ポー。あ、ポー、ポーチャスの前で聞いてもんだわ。ポー、ポーぐらいで聞いてもんだわ。ポーで。すいません。はい。ということで、ナナコは、やっぱり、ラガでしたね。初めてでやで。俺もう電話、LINE しかやらんで、やりとり、いつも。基本。電話をかけることがない。だから、多分、なんやって思ったと思うねん。ほんならいきなりリズム流されよし、じゃあ、次ね、誰行こうかな。出るか分からんけど、新兵隊行こうか。ピッポップの人やからさ、俺も電話せえへんからね。それこそ間違い電話やと思われる。ほんまに間違い電話、あのケツで押したと思われるからね。ポケ、なんちゅうの、ケツポケみたいな。あるやん。やってみようか。シンペーダー、ラッパーやけど、ラガか。検証してみましょうか。フリースタイルすんのかな。音が出ない、なんて言うはずない。ポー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 。どうすかこれ。さすがっすね。いや、レゲエじゃない人でもいきなりリズムかけたら歌うんか今検証してたんですよ。ポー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 。やっぱりシンペーターはラガマフィンでしたね。あはプルプル。すいません、いきなり。これは。はい、それはマジでカエルスタジオのおかげです。あざーす。そのバイブスはマジで勉強させてもらってます、先輩。あざーす。あざーす。むちゃくちゃテンション高い。そうなんですよ、ちょうど今からライブでリハ終わったばっかりで。あ、すんません、なんか超温まってた状態だったんでよかったです。おー、なるほど。じゃあライブ頑張ってください。またじゃあ、いきなり電話するかもしれないんで。リスペン、いつでもしてください。はい、ありがとうございます。ピースアウト。すごいな。しかも結構早い段階から。結構早い段階からもうラップしてたもんな。リハ終わりで温まってるよ。すごいな。やっぱアーティストはやっぱアーティストやな。いやー、これはちょっと。次誰行く？いけるかな。もう大先輩にしていい？どうせやったら大先輩、もう俺の大先輩、レゲエ界のレジェンドです、レッドモンキーさん。出るかな。ラガやん。むちゃくちゃレッドモンキーさんラガやん。もう大先輩やからな俺。大先輩ちょっと忙しいか。もしもし。ちょっと待ってください、モンキーさん。今の何やった。全然聞こえなかったわ。
いややっぱあの大先輩のラガマフィンの大先輩のモンキーさんからリズム流れたら歌うんちゃうかな思って。なんかな途中から音が聞こえてやん。ほんますか。そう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 。ほんならもう一回かけていいですか。もう一回。ちょっと待って、これなんかあれやな。これズンズンチャンネルっすよ。俺マットみたいな何かけてんな。何かけてないっすよ。いやもう大先輩やっぱで、あのちょっとラガマフィン教えてもらったんで、ほんま？ラガマフィン見せてもらおう思いまして。そうなんや、はい、そっかそっか。俺なんか昨日おとついちょっと変なメール送ってもらったな。あ、そうですね。そういえばあのアキマックスの、うん、何でしたっけ、投資能力な、アキマックスの能力、うん、がなんかこうチッ投資できるらしいんですけど、モンキーさんが俺に LINE してきたのは、俺は女の子を投資できるでってなんか、うん、わけわからんの LINE できて、あの返し困りました。そうやろ、俺も送ってもうた後ちょっと回して、まあ、やってもうたと思って、こう投資したらダメっすよ。あかんな、それな。このご時世でもう多分、うん、あの男が女の子を投資したら多分ね、セクハラで訴えられますよ。なんかな、分かってまうねんな。なんかよ、腕曲げたよ、この肘のシワのところへんとか見たらよ、大体わかんねんな。ここでわかんすか、女の子。わかる。いやいやいや、またちょっとじゃあいきなり電話させてもらいます。ああ、ごめんね、なんか、はい、また、うん、電話ください。はい、ありがとうございます。いい、ありがとう、どうも。はい、ちょっと考えたよな、モンキーさん。ちょっとまあいいと思うな。ブルバイまでちょっと。まあでもやっぱさすがラガーですから、もうちょっと空いたけどブルバイっていうね。すいません、なんかね、はい、じゃあ、最後、言っていいですか。最後です、これ最後です今日、この人はね、あの別に歌い手とかじゃないんですけど、多分ね俺が電話してリズムかかったらなんかしてくれると思います。なんかすると思う。行人半夜原三田寺証券御本会工藤一彩区役者理事四季不意。バチ当たるで。バチ当たるで、ほんまに。はい、ということで今のはね、あのモンクさんです。はい、ということで、もうありがたいお経も聞けたということで、ちょっと切っちゃいました。はい、まあ今日はこんな感じで、もう俺が電話した人たちは全員ラガやったという結果じゃないでしょうか。はい、じゃあまたあのいきなり電話したいと思います。じゃあ今日はこんな感じで。